はふわふわしてないね。そうね、たまに毎日でもしてますよね、最近。最近毎日してる。いつもは2日ぐらいですぐ治ってたんですけど、ここ最近は毎日1週間ぐらいずっと治らなくて。それはさ、で1回するとどれぐらい続くんです？結構ずっと続いてて、くしゃみすると治る気がして、なんかくしゃみさせてまた落ち着かせてます。昨日もくしゃみで1時間ぐらい治ってて。鼻水とかそういうのは出ないの？くしゃみすると出ます。くしゃみしないと出てなくって、鼻詰まってるのかなとか、なんかチモシーの粉が詰まってるのかなと思って、ちょっと鼻こちゃこちゃしたらくしゃみして、そうするとちょっと鼻水がピチョって出るから、ちょっと鼻水出てるから怖いなと思って。詰まってるの？1週間、8月10日から、8日前から。お盆前からしてますね。でもちゃんと食べてます？ご飯はチモシーもペレット。チモシーめっちゃ食べてます？この1ヶ月急に増えて、チモシーの量が体重もまあ870ぐらい減って、測ってます？測ってます。なんかちょうど890から870を1回でぴったりです。男の子は7月で2歳だからね。2歳と1ヶ月。鼻炎なのかな。わかりました。ちゃんと観察していってくださいね。体重とか、特にチモシーペレットの食べと、うんちもしっかり大きさ揃ってますかね。うんちはもう健康的なんですけど、ちゃんとしてて、数もオフロキサシンという抗生物質の目薬、これを出しますので。